剣を受けてみろ。うわっ、どこを見せる。まだまだ上を目指す。アードかの者の剣となる。面白かった。やっちゃうな。ザーッやるじゃねえか。ものの剣となれ。
まだまだ上を目指します。悪く思わないでね。他の者たちを癒したまえ。ついてこれるか。じゃあやるわね。力がみなぎってくるみたい。飲めた。もうさあ、気を取り直していこうか。どうだい、エルヴィン。オイラのこと見直した？あと少しのところでダークロッドをエグベルトに奪われ